怒ったね。泣いちゃうか。なんでそんなに。パンチ。痛かった今のは。あれは痛いわな。おるとこにやらんで、おらんとこやったら食べに来る。魔法の石。なんか喋ってる。喋らずにピー言うの。気づいた。危ない男に喋るやつこいつやん。うんって言ってた。危なかった私。ちょっとずつ動いて。